性欲を抑えて他のことをできるようになりたいんだよね。やっぱりさ、オナニーをしちゃうせいで、3発ぐらい毎日やっちゃうのね。多い時で3発か。それ以上やっちゃう時も基本2回は絶対やっちゃうから。で、1回に1時間ぐらいかけるし、連続でやっちゃうと2時間とか、飽き飽きでも2時間は変わんないか。そう、だから、クソ時間が無駄になってる気がしちゃうんだよね。バリ削られてるみたいな、そう。で、他の手段で抑えようと思うんだけど、寝るか食べるしかないんだよ。で、寝るは正直オナニーより時間がかかっちゃうんだよ。で、食べるだと、一瞬だけどって感じだね。終わった後にしたくなっちゃうみたいなな、そう。だからどうすればいいんだろうな。無理なのかな。対策法が知りたい。無理か。